電車が動きます。おつかまりください。電車が左右に曲がります。ご注意ください。次は市役所前です。ヘア、メイク、ネイルアートからエステまで、あなたの未来をバックアップ。美容専門学校マインドビューティーガレッジ前です。 The next stop is 市役所前。広電電車では2025年2月1日より運賃改定を実施し、全線均一240円となります。詳しくは広電ホームページをご確認ください。